あなたの心にアンパンチ、ピアニストの松尾環奈です。今日は前回に引き続きアドリブの練習をしていきましょう。前回は251のコードトーンだけを使ってメロディーを作っていく練習をしました。皆さん試してみたでしょうか。251の基礎練習をすることはすごく大事なんですけれど、もしご自宅に曲集だったりコードがついている楽譜を見つけたら、皆さんもどんどん試してもう遊んでみてください。だいたいこの251で構成されている曲がとても多いかと思います。そうやってどんどん遊んで飽きないように楽しく練習を皆さん進めていってください。で今日は、コードトーンのアドリブに加えて少しお飾りを入れてサウンドをどんどん豊かにしていきます。で前回は C のキーで251をやってみたので、今日は F のキーでやってみたいと思います。まず F のキーの251を確認してみましょう。まず番号をつけるんでしたよね。 F の音階はファソラシドレミファで、C にフラットがつきます。その音階の中の2番5番1番なので、ソドファ、これにまた3度ずつ上にお団子を重ねていきます。なので2度はソシレファで、 C にフラットがつきます。なぜなら F の音階はで C にフラットがつくから、こうやって3度ずつ積み重ねていく時も C の時はフラットがつきます。これが F のキーの時の2度マイナー7で、また C にフラットがつきます。これが5度7ドミソシで、1度メジャー7ファラドミです。でこの構成音を書くとして、上から下から装飾していきます。じゃあ例えば F のキーの1番目の音、これをターゲットにしてみましょう。例えば半音下から上がってみる、半音上から上がってみる、ダブルで下から上がってみる、その逆、あとは下から入って上がって下がる下がる、今の逆バージョン、思いつくことができます。皆さんいろいろ試してみて自分の好きなサウンドを探してみてください。本当にいろいろありますね。でこうやってターゲットに向かってお飾りをつけていくことをアプローチノートと言います。これは日本では異音とか経過音とか言ったりするんですけれど、その用語よりもまず実践で使えるようにしてみてください。一生懸命名前を覚えたとしても、現場でこのアプローチノートの種類は何とか聞かれることはまずありません。コンサートとかライブとか行ってもお客さんはその名前なんてもう全然気にしていないので、実践で使えるようにしましょう。とにかくこれをアプローチノートというんですけれど、それを使って F のキーで251やってみます。あ、251入れてやってみたんですけれど、全てのターゲットの音にアプローチノート入れなくても大丈夫です。入れたり入れなかったり、コードトーンでやってみたり、いろいろ工夫してみてください。コードトーンの時だけより一気に響きが豊かになりますよね。皆さんどうでしょうか。恒例の練習タイムに行ってみたいと思います。またちょっとテンポを遅めにしてやってみましょうね。前回と同じように251を4回し4コーラスやっていきたいと思います。今日は C のキーじゃなくて F のキーなので、皆さん気をつけてください。このくらいでいきましょうかね。2と4になっています。1 2 1 2 3 4。
のキーでやってみました。また気分も変わったんじゃないかなと思います。どんどん皆さん、いろんなキーで試してみてください。ジャズは全部のキーで練習することが大事って言われてるんですけれど、もし全部のキーを事前に練習していたら、パッと初めての曲を渡されてもすぐ対応ができます。あと耳のサウンドもまた広がっていきます。なのですごく地道ですが、リズムを変えたり、ちょっと雰囲気を変えたり、キーを変えたり、もういろいろ工夫して楽しんで楽しんで楽しんで練習してみてください。それでは皆さん、次回の動画でお会いしましょう。前現場に行った時に初めての方に、あ、アンパンチさんですかって言われたことがあって、アンパン、まあ、そうなんですけどね、アンパンチか、アンパン、まあ、まずパンチですからね、人じゃないですからね、まあ、そうなんですけれど、まあ、この挨拶が浸透してきたってことで、まあ、これは喜ぶべきことなんですかね、まあ、そういうことにした方がいいですね。いや、まあ、でもアンパンチか、どうなんだろう、アンパンチ。